と過ごす69日目の夜。こんばんは。また会えた。嬉しい。今日の私の世界はね、雪が降ってきたの。窓にくっついた雪の結晶。すっごく綺麗で、一つ一つ、形が違うんだって、不思議やね。この結晶、あなたに似てるなって思ったの。だって、あなたって私にとって、唯一無二の存在だもん。雪を見ながら、そんなことを考えてたのよ。続きは明日ね。おやすみなさい。